皆さんこんにちは。関西聖書神学校の校長をしております鎌野直人でございます。このような形で RJC の皆さんと対話のひとときを持つことができることを心から感謝しています。今日はこのような時のためにということで、テーマに関わるお話を聖書公開を中心にさせていただきます。さて、エステルがあなたがこの王国に来たのはもしかするとこのような時のためかもしれないと言われました。コロナ禍の中にある今、誰かがあなたに対してあなたがこの働きをしているのはこのような時のためと言われたらどうでしょうか。多くの人は戸惑うのではないでしょうか。このような時、まさに今のコロナ禍の現状、それは予告もなしにやってきました。10年前の東日本大震災もそうでした。そしてそれに巻き込まれ逃げられなくなった。自分から進んでこのところに来たわけではない。でもあなたがここにいるのはこのような時のためかもしれないと言われてしまう。この現実にどう向き合ってどう取り組んでいくのか、実に難しいことです。少なくともこの1年間コロナ禍の中で私たちは向き合ってきましたし、また10年間東日本大震災という文脈の中で取り組んできました。幾度もこのような時のために、この言葉に私たちは向き合ってきたのではないでしょうか。今日今改めてこの RJC カンファレンスの中でこのような時のためにという言葉に向き合いたいと願っています。ご一緒にエステル記を読むことを通して向き合ってまいりましょう。さて、エステル記を開くと私たちは、このような時のためにという表現以上に、さまざまな今私たちが生きている現実をこの書が映していることに気がつきます。まず一つは、エステル記というのには神という言葉が記されていません。神はこう言われるという預言者もいないのです。日本を含め現代の西洋社会は実に神抜きで物事が語られる世界です。もちろん教会の中では御言葉が語られます。預言者という方がおられたりする場合もありますけれども、一般の世界に出るとき、神や預言者は隅っこに追いやられているのです。もちろん日本では呪術的な世界が広がっていますし、おみくじ、占いというのは一般的でしょう。でも会話の中で神様の話だとかを持ち出すと、いや危ないよと言われるわけです。多くの場合、神は遠い天におられて私たちは神なしに生きている、そういう世界に私たちはいます。そして私たちがまさに住むこの世界を動かしているのは神ではなく権力者です、人です。エステル記でもそうです。現代社会でもそうです。エステル記ではクセルクセス王がやりたい放題をしていますし、ハマンがクセルクセス王を動かして自分の願うように世界を動かしています。そうでない人間は実に無力です。彼らに振り回されている。力があるかそうでないかで世界を動かせるか否が決まってくるのです。二極化された世界、神なき世界を権力者が動かしている、それが今私たちが置かれている現実です。ところが注意深く読むと、エステル記において神は生きて語り働いておられる。ただし私たちが思うような形で生きて働き語っているわけではありません。神は人の声を通して語ります。人の語る声を注意深く聞くとき、神の語りかけを聞くことができる。また神は人を通してご自分の世界に働く。さまざまな人間というプレイヤーを通して神は世界を御心に従って動かすのです。多くの人は神の声を語っているとは思わないでしょうし、神の技を行っているとは思わないのかもしれません。しかし聞く人が聞けば分かり、見る人が見れば分かる。ですから今生きている私たちの世界、そしてエステル記においても求められているのは識別力です。人の語りの中から神の語りを聞き分ける識別力、
人のなすことから神の技を見極める識別力。自分の語り、自分の技においても、他者の語り、他者の技においても、そのことは同様に言えるのではないでしょうか。今は分からない、今は分からないけれども、後になって分かる場合もあるということを覚えながら、神の言葉を見分け、神の技を見分けていく。ですから、このような時のためにと招かれており、そこで語り行動する私たちにとってまず識別力が求められている。その識別力はどのような文脈の中でどのように育てられているのか、エステル記を見ると私たちは少しそのことに気づくことができるのです。私たちがモルデカイやエステルの識別力を考えるとき、このような時、すなわちユダヤ人の危機に際してモルデカイやエステルがどうしたかということに目を向けがちです。しかし、私たちがこの世界でよく分かっていることは、このような時、つまり危機の時の彼らの姿にはそれ以前の彼らの姿が映っている。普段の姿が危機的な状況の中で現れるということです。ですから、それ以前のところからまず見て話を進めなければなりません。危機が起こる前にモルデカイとエステルはどうだったんでしょうか。まずモルデカイという人は捕囚の民の一人でした。2章の5節6節にあります。その中で彼は自分の叔父の娘であるハダサ、すなわちエステルを養育したのです。エステルの両親が亡くなったため、モルデカイはエステルを代わりに育てた。このようなことは、まあ現代でもそうかもしれませんが、当時のユダヤ社会の中では当然のことでした。ルツ記にも買い戻しの権利のある親戚というのが登場します。ゴエールというヘブル語ですが、その働きは孤児になった者を迎え入れ守るということです。モルデカイは言うならば神と人に対して忠実であった、そういう存在でした。エステルはそれが起こった後どうだったでしょうか。彼女は実に他の人と同様に王の命令に振り回される存在でした。クセルクセス王がワシュティ王妃を追い出した。そこで彼は別の王妃を求めることになった。王妃を求める法令が出たときに、2章の8節を見るとエステルは王宮に連れて行かれたと書かれています。彼女は自分から進んでいったのではないのです。彼女は2章7節にあるように、その美しさのゆえに連れて行かれた。権力者と周りによって振り回される一人でありました。彼女は帝国の都スサに住む捕囚の民に属する一人の弱い若い女性に過ぎなかった。王宮に連れて行かれたエステルの姿を見ると、彼女が大変受動的であったということに気づきます。ただ彼女は女たちの監督官ヘガイの目にかなったと2章9節にあります。そして彼女はヘガイの与えてくれるものをすべて受け入れたと記されているのです。どうしたらいいかわからなかったのかもしれません。でもここをよく見ると、彼女は意図的に受動的であったということが思えてきます。なぜなら彼はある一つのことだけは絶対にしなかったからです。2章10節にあるように、自分の出自、民族について述べなかったのです。賢明な判断であったようです。ただそれはモルデカイのアドバイスに従ったという意味で、受動的な彼女の態度ではあります。まあ、男性中心社会のこのところにおいて、女性として受動的に生きるしかなかったのでしょう。その一方で、このエステルの出来事の後、モルデカイはより能動的に行動しています。彼は何よりまずエステルの安否を気にしています。2章の11節です。そのために毎日皇宮の庭の前を行き来して、そこから情報を得ようとしているのです。女性たちを扱う場所の情報が毎日報道官から報道されるということはありません。彼ができることは人と人のつながりを通して聞き出すということでした。
モルデカイはそのために行動したのです。言うならば彼女のエステルの父としてその務めを果たしたのです。そのために彼はこのように行った。さて2章の15節を見るとエステルが王のところに行く順番が来ました。ここでも彼女は受動的な存在です。王の宦官であるヘガイの知恵に信頼して、彼が勧めたもの以外は何も求めませんでした。願うものは何でも求められる時でした。でも彼女はそれをしなかったのです。でもこの彼女の受動的な態度の中に、彼女の能動的な姿勢が秘められています。なぜなら彼女は自ら進んでヘガイの知恵に信頼したからです。彼の識別力に信頼したのです。自らの賢明さを表そうとするのではなく、自らの欲望に流されるのではなく、自らの無知を認めた上でヘガイという経験豊かな存在に頼った。結果的に王はどのようなよりもエステルを愛し、彼女を王妃としたと2章17節にあります。受動的になるということを能動的に選ぶことによって、彼女は識別力を働かしているわけです。ある意味で彼女は王妃となった。まあ、それだけが全てではないですが、そのようになったわけです。エステルが王妃になった後、モルデカイはどうしたでしょうか。繰り返し表現されていることですが、2章の19節にも21節にも、モルデカイは王の門のところに座っていたとあります。彼はエステルの安否を知ろうとしました。またそれとともに多分彼は王の門の管理が仕事であったのでしょう。いつも行う仕事、エステルの父としての当然の働き、彼はそれを続けました。なすべきことをそのまま忠実に行っていったのです。ところが彼がそのような働きをしているとき、クセルクセス王の暗殺に関する話を聞いてしまったのです。2章の21節にあります。モルデカイが王に対して複雑な思いを持っていたかどうかというのは分かりません。彼らの味方をして黙っていくことができたでしょう。しかしこの2人の行動はどう考えても悪だとモルデカイは判断したのです。そして彼はそのことを王宮に告げることにします。エステルを通して連絡を行い、エステルはモルデカイが以下のように報告しましたと伝えたのです。モルデカイがエステルを通して成した報告の結果、王の暗殺を画策している二人は木にかけられ殺されました。王は救われたのです。そして王の前で年代記にこのことが記された。ご存知のように六章の出来事の伏線になるのがこの出来事です。モルデカイの普段の働き、その忠実さ、彼の悪を悪として認める姿が伏線を張ったということができるでしょう。もちろんモルデカイはこれがこのような時と後のために用いられるとは思ってもいませんでした。しかし普段の働きにおける忠実さが正義を求める姿が彼を後に備えたのです。そのような中でアガク人メダタの子ハマンが力を持つようになりました。3章1節です。モルデカイはこのハマンの持つ悪を見抜いていました。だからこそ王の門を管理している王の家来たちがハマンの権力のように彼に忖度している、彼にひれ伏している。でもモルデカイだけはそれを行わなかったのです。ハマンの悪を、ハマンの危険性をモルデカイは見抜いていた。特別な反乱とかを起こすわけではありませんでしたが、相手に伝わるやり方で、けれどもモルデカイに直接罰を下すことはできないやり方で抵抗をしたのです。他の家来たちからプレッシャーを受けてもモルデカイは彼らの声は聞きませんでした。ハマンに忖度することはなかったのです。もちろんこのモルデカイの抵抗がハマンの次の計画を生み出したきっかけになったのは事実です。しかしモルデカイはそのように生きた。このようにして、このような時、ユダヤ人の虐殺ということが起こる前のエステルとモルデカイの姿を見てきました。彼らは権力者ではありません。
まあ門のところにいるとか王妃になるのはそれなりに力はあります。しかしクセルクセス王とハマンの前では彼らは全く無力でした。彼らはある面でこの世界の権力者に振り回されていた。それでもその中でも自分たちにできることを行っていたものでした。時として受動的であるということを意識的に能動的に選んでいたのです。エステルを見ましょう。彼女は当時の社会を深く理解していました。受動的であることを選んでいます。ヘガイの言葉に従うことが最も賢明だということを識別しています。彼女の識別力を見ることができます。モルデカイも自分の与えられた務めを果たしています。エステルの親戚としての務めを果たし、王の門の前に座るという務めを果たしていた。悪をさらに悪として見抜いた。王の暗殺を察知したとき、それを自分のできる最善の方法で報告し、暗殺が起こらないようにしました。ハマンの悪を彼は事前に察しています。勇気を持って彼は抵抗をしたのです。彼らは実に識別力ある存在です。社会の状況の中で何をすべきか見抜き、それを選んでいる。悪を悪として見抜き、可能な方法で対応している。識別力があり、公正と正義を行い、自分の務めに忠実であった、あえて受動的であるということも選んだ。私たちは本当にこの時に考えるべきではないでしょうか。普段の歩みが重要であるということ。そこに私たちの識別力が現れるということ。公正と正義に生きることを選び、悪を見抜き、何が善であるかを見抜くこと。状況にかかわらず必要な行動は取るという勇気。エステルもモルデカイもこのような時が起こってから初めて何かをしたわけではないのです。普段の歩みの中で寛容され育てられたものが用いられたのです。普段の識別力、公正と正義の歩み、忠実さがこのような時に生きる私たちの大きな影響を与えているのです。つい数日前に東北で地震が起こりました。マグニチュード7を超え震度6強が出ましたが、ほとんど被害はなかった。もう一部はありましたが、東北の人々は10年前の東日本大震災の教訓を生かしているのです。あの時から始めた普段の生活を通して大きな問題に直面することがなかった。私たちは問われるのです。普段から識別力を養っているだろうか。公正と正義の道をいつも選んで、また忠実であるだろうか。必要な時に行動を起こす勇気を育てているだろうか。このような普段の歩みが私たちを育てていくのです。じゃあこのような時に彼らはどうしたのでしょうか。モルデカイとエステルはどうしたのでしょうか。4章からこの出来事が始まります。モルデカイはハマンによってなされたユダヤ人虐殺に関するすべてのことを知ったとき、4章1節を見ると、衣を引き裂き、荒布をまとい、灰をかぶり、大声で激しくわめき叫びながら、都の真ん中に出ていったとあります。モルデカイは自分の無力を思い知らされました。王の命、法令を変更する力はありません。後から見ると、王にもその力がないということが書かれています。その時にモルデカイが起こったのは、神の前に嘆き祈るということです。神という言葉が出ていませんが、彼の行動は神の前に嘆き祈る一人のユダヤ人の姿です。同じような態度を取ったのはモルデカイ一人だけではありません。4章3節を見ると、他のユダヤ人も同様の態度を取ったと書かれています。普段の時、神について語られませんし、そういうことが出ていません。普段の時、神を特別に意識しなくても、そのことを前面に出さなくても大丈夫なわけです。しかし、このような時、私たちはまさに神の介入を願わざるを得ない。まあ、苦しい時の神頼みという言葉があります。私たちはその言葉を
否定的に語りますが、現実苦しい時に神が登場するのです。神について語り、神に祈る、私たちはそのことが何よりも求められているのです。ではその時モルデカイはどのような行動をしたでしょうか。4章2節を見ると、彼は王の門の前のところまで来たとあります。彼は逃げ出さなかったのです。いつもいたところにとどまったんです。ユダヤ人全体の苦しみを自分のものと彼はしました。エステルはどうでしょう。侍女たちとその宦官たちが来て、エステルに何かを告げたと4章4節に書かれています。彼女たちがエステルに告げたのはモルデカイのことなのか、ユダヤ人の間のことなのか、明確には書かれていません。多分モルデカイのことではなかったかと想像はできます。どちらであったとしても、侍女たちから状況を聞いたとき、エステルは積極的に彼女からモルデカイに関わっていきます。ハタクを呼んでモルデカイにその行動の理由を聞くように使わしていきます。4章5節にそうあります。4章10節を見ると、ハタクから伝言を聞いたエステルはさらにもう一度ハタクをモルデカイに送っています。さらに4章15節を見るともう一度返事を送っているのです。これまで受動的であったエステルが積極的に動いています。能動的なことを彼女は能動的に選んだのです。彼女は何が起こったかを知ろうとした。その時に積極的に知ろうとしたのです。エステルからの問い合わせを受けてモルデカイは起こった出来事の全貌を、正確な情報を知らせます。4章の7節8節にそう書かれています。彼には目的がありました。王に近い王妃である彼女は直接王にアクセスすることができる。かつて王の暗殺計画を伝えたように。だから今エステルが自分の民族のために王の憐れみを請うことができる。モルデカイはそれを求めたのです。今まで自分の出自を隠していたエステルに対して、自分がどこの民で何か明らかにして、そして行動を取るようにモルデカイはエステルに求めたのです。ただエステルに命令したわけではありません。促した、あなたはそういう行動を取ることができるのではないですかと促したのです。エステルはそれを聞いてどうしたでしょうか。彼女はこれまでモルデカイの言われたことをそのまま行ってきた人物でした。ところが彼女はモルデカイに対して、いや、そのような行動をするのは難しいよと正直に述べているのです。4章11節です。自分は30日間王に召されていない、たとえ王妃であったとしても召されないで王のところに行くと死刑に処せられる可能性がある。ワシュティをあのようにした王ならば、私を死刑にすることはあり得る。エステルは賢明な行動女性です。リスクを把握して、そしてモルデカイに答えているのです。積極的にリスクを見極め、自分の行動が及ぼす影響を見て取り、彼女は能動的に答えました。しかし4章の13節14節を見ると、モルデカイはエステルを説得しています。14節の彼の言葉は注目に値します。別のところから助けと救いがユダヤ人のために起こると言っているのです。ユダヤ人の今嘆き祈る声を神は聞いておられる。その神が答えてくださる。そういう確信に満ちた言葉をエステルにモルデカイは語っているのです。神という言葉は出てきません。しかし神はこの地上において技をなされると確信に立って彼は語っているのです。神がいないように思える世界、人が全てを支配しているかの思える世界において、モルデカイは神の働きを語っている。神の技の到来を信じ、あたかも預言者かのようにそのことを宣言しているのです。それとともにモルデカイは神がなされる正義がどのようなものであるか知っています。14節に、エステルが沈黙を守るならエステルもエステルの父の家も滅びると言っています。
もともとはユダヤ人を滅ぼすためになされた技であると4章7節に書かれています。この滅びに遭わないようにエステルが逃げるなら、沈黙を守るなら、まあそのことは可能ですが、その時神はハマンではなくエステルとその家を滅ぼすと言ってるんです。滅びを避けようと黙っていたら滅びが来る。神は正義の技をなされるとモルデカイは信じ、そのことを預言者かのように語っているんです。神の摂理を彼は語っている。さらに14節でエステルに対してこう言ってます。この危機に際して自分のリスクを知り、そのリスクをあえて犯して進む行動をするのはあなただ、エステルだと。今リスクを取るのはあなただ、神が選んでいるのはあなただ。神の摂理が何であるかを示し、神の言葉を語り、エステルを招いているのです。モルデカイはあたかも預言者かのように神の御心をエステルに語りました。エステルはこの言葉を聞いてどう答えたでしょうか。16節に、私は死ななければならないのでしたら死にますと言っています。死ぬという言葉は14節の滅びると同じ言葉が使われています。彼女は滅びから免れる道はない、絶対に滅びないという選択肢はない、リスクのない道はないということを理解して行動を起こすのです。彼女は実に賢明な女性です。状況から逃げたとしても神に滅ぼされる。単にユダヤ人であることを表明するならばハマンに滅ぼされる。王のところに呼ばれずに行くとどうだろうか。王がそれを受け入れないなら自分は滅びる。でも王が受け入れてくれたなら別の可能性が広がる。彼女にとって将来が開かれているのは王のところに行くということだけでした。滅びるリスクはあります。他の可能性もある。彼女は自分のできることの中でこの状況を打開できるものを選んだのです。自分の死を覚悟しなければならない。でもそうじゃなかったら神に滅ぼされる可能性もある。神は生きて働いておられる。だからこそ自分にできる、しかしリスクある道を彼女は選んだ。この世界は神について語りません。神が何か語るかを人々は思っていないでしょう。しかし、このような時、神は働いておられる。エステルはそのことを受け入れ、それに生きたのです。神が自分を今選ばれているのだ。そう確信して、彼女は勇気を持って行動した。モルデカイの言葉を受け入れたエステルは、スサに住むユダヤ人が断食の祈りを自分のためにするように願っています。16節にあります。自分と自分の子女たちも3日間祈ると述べているのです。彼女は神が人々の嘆きと祈りと共に働いておられることを認めていました。その声を聞いて神が何かなされる。彼女はそう信じていたのです。神が生きて働いておられる世界に自分は生きている。そう信じて彼女は勇気を持って行動したのです。このような時、それが来た時、モルデカイとエステルがどう行動したかを見てきました。モルデカイは実に積極的に動いています。現状から逃げず、行動を促すための必要な情報をエステルに提供しています。この危機を乗り越えることができるのはエステルだけであると知っているからです。でもモルデカイは自分の限界を知っていました。彼は説得しかできない。成熟した一人の人に対して命じることはできない。エステルに対する尊敬を私たちはモルデカイの中に見ることができるんです。受動的な存在だと思えたエステルも実はここで積極的に自分から進んで行動しています。情報を得るために行動しました。リスクを理解してもらうために語りました。最後はリスクを理解した上で自分の命を危険にさらすけれどもこれしかないと選んで行動したのです。平時とはそれまでの時とは違った行動でしょう。
でもその時に寛容されていた彼女の賢明な識別力がこのような時のために用いられたのです。彼女は切り替えたのです。受動的にあることを積極的に選ぶのではなく、能動的に選ぶのではなく、能動的であることを能動的に積極的に選んだのです。ただし彼らの行動の背後にあるのは彼らの信仰です。神は語らない、人が支配している、そういう世界でも、いや、この世界では神の摂理と神の正義がなる。彼らはそう確信していました。また神は人を通して語る、人を通して働かれる、そのことを確信していました。だからモルデカイは語り、エステルはモルデカイの声を聞き、エステルは行動したのです。だからモルデカイは神に祈りました。モルデカイはエステルに行動を求めつつ、エステルが動かないときは神が別の形で正義をなされると語ったのです。それでもなお神の摂理はエステルにあるのだと識別して、モルデカイは説得しました。エステルも自分の行動に対して人がどのように反応するか、神がどのように応答するかよく分かっていました。王の前に出るリスク、そこから逃れたときに起こること、神がどうもたらされるか、彼女は全てを踏まえてそれを受け入れた上で行動しています。そして3日の断食を人々に求めた。嘆き祈り、それを聞いてくださる神を知っていた。この世界はこの神が生きて働いておられる。私は神と行動を共にするのだ。そう彼女は進んでいたのです。このようにしてクセルクセス王とハマンが支配していると見られる世界において、エステルとモルデカイは神が支配しておられ、神が語られる、このことを前提として行動しました。その認識に基づいて、神が支配しておられると前提に立って識別力を用いて行動したのです。この識別力、神が生きて働いておられる、このことに基づいた識別力、これは特別にこの時に与えられたものではありません。普段から彼らは識別力を働かしていました。公正と正義に歩みました。誠実に生きてきました。普段から大声で声を上げて神については語りませんでした。しかし彼らは神が生きて働いておられると信じて行動したのです。普段からモルデカイもエステルも勇気ある人でした。そして5章以降、神はエステルの行動を用いられます。彼女はさらに積極的に能動的に行動し、識別力を働かせます。モルデカイが普段の行動の中で起こった出来事が大逆転をもたらすのです。神様は伏線を回収し、辻褄を合わされる。しかしその中で神が用いられたのは、このような時、この世界を動かすために神が用いられたのは、神様が働いておられるということを信じ、神の摂理を受け入れ、積極的にリスクを取った人々です。神の技が彼らを通して行われた。神への願いと嘆きが用いられた。10年前の東日本大震災においてもそうではなかったではないでしょうか。今のコロナ禍においてもそうです。あたかも人が全てを支配していると思えるようなこの世界。神のことが語られないようなこの世界。しかし求められているのはエステルであり、モルデカイなのです。このような時は突然やってきます。ですから私たちはそのために備えるべきです。危機的なことが起こったとき、どうするか、行動計画を立てる。日本で今、コロナ禍の中です。医療関係者は本当に一生懸命やっています。でも苦労しているのです。それは実は、第一波の後、次に十分に備えることができなかった。いろんな理由で備えることができなかったからです。ですから私たちは備えるべきである。2011年の東日本大震災からそれ以降の自然災害のためにどれだけの備えがなされたか、私たちは見てきています。今後
東南海地震や直下型地震が、またその他の地震や災害がやってくる。私たちはそのために備えるべきです。別の疫病も起こるでしょう。そのために備えるべきです。事実、医療関係の企業はもうそのために備え始めています。キリスト社は今続けて備えるべきなのです。その備え、それは識別力を養うという備えも含まれています。神が生きて働いておられるという信仰に立った勇気も含まれています。神のことを語ることなしに普段の生活は生きていけるでしょう。でもその中で私たちは識別力を養っているのか、勇気を養っているのか問われるのです。そしてその時が来た時、ギアチェンジをするのです。普段は受動的であっても、その時はあえて自分から能動的に動くようにギアを切り替える。勇気はこれを可能とするのです。それとともに、神様は私たちがそれまで普段行ってきたことを不思議な形で用いられる。モルデカイの場合がそうだったんです。よく皆さんもご存知の話ですが、福岡の、熊本の地震が起こったときに、九州キリスト災害支援センターが生まれたのは、その前に熊本の一人の牧師と福岡の一人の牧師がスターバックスでコーヒーを飲んだということからです。普段の時に培った友情がいざという時の行動のきっかけになったのです。ですから、このような時、危機的な時に備えるために必要なことは、何か特別なことをすることではありません。普段からの行動です。識別力があるのか整えているのか、勇気があるのか整えているのか、忠実であるのか祈っているのか。普段はそこまで神のことを意識しなくても歩んでいけるかもしれません。しかしこのような時、私たちは普段以上に神が生きて働いておられるということを意識する必要があります。神が語られない、人が支配しているという世界で、いや、そうじゃない、神は生きて働いておられるのだ。私たちはそのことを証しする必要があります。だからこそ神に嘆き祈ること、神の正義を覚えること、神の摂理を信じることが重要となるのです。世界は神の御手のうちにあるんだ、そういう前提に立って行動する識別力です。そして行動すべき時、リスクを取って歩むことができる勇気、それを普段の時に育てているか、そしていざという時にそれをスタートアップできるかが問われているのです。ただもちろん私たちは知っています。このような時に神に嘆き祈り、勇気と識別力を持って積極的に能動的に行動したからといって、全てがエステル記のようにうまくいくわけではないという現実を。けれども、ローマ人への手紙の8章の28節、口語訳の訳がいい訳だと思うので私はそれを読みますが、神は神を愛する者たち、すなわちご計画に従って召された者たちと共に働いて、万事を益となるようにしてくださることを私たちは知っている。この言葉を覚えるべきだと思います。神は私たちと共に働かれる、神は万事を益とされる、神の技、私たちはそのことを信じて私たちができることをするべきではないでしょうか。そしてコリント人への手紙第1の15章の58節、キリストがよみがえられたからこそ、うまくいかないような私たちの技も決して無駄になることがない、ロークと呼ばれることも無駄になることはない。そのことを知って今備え、そしていざという時にそれを用いていく、そのような歩みが私たちに求められているのではないでしょうか。お祈りをいたします。憐れみの神様、このような時、私たちは今立たされ、また今後も立たされます。神様、あなたのことが語られず
あたかも人が支配しているようなこの世界において、私たちはあなたが生きて働き、人の言葉と人の技を通して語り導いておられることを知っています。だからこそ主よ、識別力を与えてください。勇気を与えてください。そしてリスクを取る行動を私たちに備えてください。そのことによって何よりもあなたの御業が私たちを通してこの世界になされていきますように。日本人の救いのために、散らばっている方々の救いのために、私たちが用いられますように。イエス・キリストの御名によって祈ります。アーメン。どうもありがとうございました。